はい、お疲れ様です。100馬です。今回はシルバディで初手ダイマックスしていこうかなと思ってます。というのも、黒子さんという方、前期で3位と5位だったかなに入った方なんですけど、この方が数日前に使っていたんですよ、動画で。なので早速パクっていこうかなと思います。で、特徴としてはシルバディって物理か特殊か分からなくて、どういう方かなっていう風にこう惑わせることができるんで、その辺がカビゴンと違うのかなと。カビゴンも初手ダイマックスするんで、ノーマルタイプで初手ダイマックスするって意味では近いんですけど、ラムの実を持たせている点では一緒ですけどね。ちょっとバタバタとなりましたけど、はい、やっていこうと思います。 MJ さん対戦お願いします。これはさ、いける？ちょっと待って、ゴチルゼルいる。待って、ゴチルゼルはさ、ほんとさ、嫌な思い出あるから気をつけないといけないんだよね。ゴチルゼルは嫌な思い出あると。初手ドラパを置いて、シルバディもそんなに通りが悪いわけじゃないんで、こうしますか。ゴチルゼルがどのタイミングで出てくるかだけ気をつけないとな。4本ぐらい前の動画ではめられたんで気をつけたいと思います。 MJ さん対戦お願いします。初手は何から入ってくる？ドラパー。このドラパ対面はかなり微妙っすね。どうしてくんのかな。で、裏にスカーフってあんのかな。スカーフだったらまずいんだよね。スカーフだったらミミッキュ引きなんすけど、いやー、むずいな。おる、一番安定だったら普通にバックでミミッキュ引くのが一番、とりあえず事故はないんですけど、普通にシャドーボール2連打たれたら負けるんで、ドラゴンアローで突っ張りますか。ダイマックス切ってくるということは弱点保険とかかな。鉢巻きなんで、いいダメージ入ると思いますね。落とせはしないですけど、裏のミミッキュの影打ちの圏内には入ってくるかなと。で、前回の動画出してアンチコメントについて結構話したんですけど、弱砲かな、はい、弱砲で結構ね、その後のコメントを盛り上がってくれた、盛り上がってくれた方かな、なんで、で、それで結構励ましのコメントいただいて結構嬉しかったですね。で、ダイジェット、これは耐えないと思うん で落ちていきますね。はい、これは OK ですね。同速だとしたら上取れたの相当でかいな。でも、あ、そっか、弱砲だったら同速ってことはないか。ただね、アンチコメントもやっぱり必要かなっていうふうに思ってて、ビル・ゲイツの言葉に、あなたの顧客の中で一番不満を持っている客こそあなたにとって一番の学習源なのだっていう言葉があって、そういう不満をね、ぶつけてくれることで良くなっていくのかなと思うので、不満があったらどんどん言ってください。ただし、実現するかどうかは知りません。もういちいち相手にしてたらね、キリないからね。これはどうしようかな。とりあえず一回影打ちをしますか。影打ち、はい。で、これ対面どうなんかな。もうこっちの方が S 落としてるんで、悪鬼発動、上から2回殴られちゃうんですよね。だからここシルバディバックスが安定な気がするな。とりあえず皮破ったんで、多分影打ちをしてくると思うんで、悪鬼発動を見たら悠長してられないと思うんでね。ゴーストダイブ、はい、それはうまい。ゴーストダイブ、だってシルバディ S95 だよね。ミミッキュも S95 だから同速、これ、同速か。ちょっと待って、これめんどくさ、めっちゃめんどくさいんだけど。ミミッキュの方が早いか、ミミッキュの方が早いから、ちょっと待って、シルバディ
ミミック S96 か。もうそんなところも忘れてるとね、忘れてるというか覚えてないというか。なんで大スチルで積んでおけばいいかな。まあさっき不満があったらどんどん言ってほしいっていう風に言ったんですけど、逆にいいなと思ったらどんどん褒めてくださいよ。コメント欄みたいにいいですいいですみたいに言ってほしい。高評価も押してほしい。どんどん押してほしい。ゴーストダイブを透かしていく、まあ、最高の形じゃないこれ。あーシルバディ強いね。初手ダイマックスって思ってたけど、ちょっと初手には出せなかったけど、しっかりとミミッキュをいなしていく。オッケーオッケーオッケー。まあこの動きはカビゴンでもできたけどね。ゴチルゼル、ああゴチルゼルね。まあこれ大爆発できるんでいいですね。どうしようかな。これはもうなんかひたすらダイアタックで押していけんのかな。ダイアタックで押していって、で爆発し、最悪爆発すればよくね。あーやっぱ耐久あるね結構。言うて間に合ってないよね多分。次耐えられちゃうけど、多分言うて間に合ってないと思うんで。しかも食べ残し、じゃあ間に合ってないわ。カゴの実とかだったらなんかちょっとうざいかなと思ったけど、はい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 、ダイアタックでこれで残り3分の1ぐらい、あもうちょっとか。結構いって、あと爆発するだけですね。眠る、あ眠る持ってんのか。まあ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 、爆発できるんで、爆発して剣舞持ってるミミッキーにつなげばいいんで余裕っすね。これが強みっすねやっぱり。さよなら。いやこれでもいいところ見せられたね。こっから剣の舞して影打ちの圏内に入れていけば詰めていけるんじゃない。ちょっと影打ち打つタイミングだけ気をつけないとな。剣の舞いい。何回ぐらい積んだら落ちる。ちょっとダメ消していい。ここちゃんとねダメージ計算しないとやばいよね。これまたゴチルゼルにやられれば、またやられてやんのって煽られるからな。影打ち、A2 段階上昇だと半分しか入らないからまだ倒せないと。まあゴーストタイプ打ってもいいんですけど、降参選びました。はい、対戦選びました。はい、じゃあ2戦目やっていきたいと思います。葉月さん対戦お願いします。これもシルバディ出せるかな。ちょっと待って、あいついるわ。サニーゴ、サニーゴいるから無理か。サニーゴで大体止まっちゃうよな。でもラム持ってるから押し込めるかな、なんとか。ただラプラス出せるかって言ったらそういう感じでもないもんね。そういう雰囲気でもないんで、シルバディから入ってで特殊だと思わせて1回ダイナックル積んで、そこからダイシル連打でサニーを誘っていきますか。であとはまあなんとかなるでしょう。いつものミミッキュ、ドラパルトの並びでカビゴン出す必要もないもんね。はい、これでいきたいと思います。はい、葉月さん対戦お願いします。めっちゃ活かしてるやん。これ女の子だよね。めっちゃかっこいいんだけど、このリーグカード。うわかっ、いやーと思ったけどそこまででもなかったわ。こう見るとパッチラゴンから入ってくる。多分これ一発取れないよな。この対面結構微妙だな。ダイマックス切っ
ってくるとは思えないんで、多分ラプラス読みのパッチローンハーリだと思うんで、確率取れないと思うんで、一回ダイナックル積みますか。引っ込める。サニーゴ。マジ？うわぁ、読まれてたか。それはまずいな。これはすかされて、多分次地下水打ってくるかな。でもこれダイナックルでバレるもんな。ノーマル技打ってくるのがバレましたね。鬼火から入ってくれればまだ、地下水から入られるときついぞこれ。いや勝った、これやばいな。鬼火、はい、これやばいな。地下水、鬼火地下水で、ここまででしょ。ここで鬼火入れてくるでしょ多分。で自爆、大爆発で体重移しよう、はい、あ、それ OK。 これ愛兵、愛兵撃つよりは多分大爆発で退場した方が絶対いいよなこれ。退場して、いや悲惨なことになった、悲惨なことになった。でトラパルトのゴーストダイブで落ちるかどうか、これで落ちなかったらもうやばいよ。頼むぜ。ここ交代とかあんのかな。裏透かしてくるようなこともいる。シャドーボール的な雰囲気を醸し出してるけど、で結構ね今コメントを見てたんですけど、なんだろうね、結構 Google 先生厳しいのかな。ちょっとね密ですってめっちゃバーって書いてくれてる子がいて、でこれもなんかスパムに入ってて、確認のために保留中、あ、スパムの可能性ありじゃないか、確認のために保留中に入ってたのか。なんか、ね、やっぱりねちょっと怪しいというか、多分下ネタとか書いてもチンチンとか書いてももしかしたら確認のための保留中に入るかもしれない。吸い取られていく、吸い取られそうになるけどダイブしていく。だから暴言みたいの書くと保留中の方に移ったりするのかな。まあでも設定は多分か、あの保留にするような設定もできるらしいんですけど、しないんで、まあよっぽどじゃなければ普通に。おい、え、これさ大フォローで落ちるの。無理、無理かな。大ウォール、大フォールで透かされていく、それはよくて、じゃもう一回ゴーストダイブしますか。で大王、え、これ何、これ何の意味があるのこれ。大ストリーム持ってんだ。あ、熱湯か、熱湯持ってんの、そういうこと。どうしても火傷させたい的な。大ウォール、そうなんだね。大ゴーストダイブって守るは貫通するけど、大ウォールはさすがに貫通できないと、そういうことですね。で、え、これなんか意味あった。こっちはゴーストダイブ打ってくるのは透けたけど、うん、突っ張ってくるんでしょ。このやりとりなんか意味あったか。おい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 、え、なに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 、怖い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 、鬼火外れろ、鬼火外れろ。地下水打ってくるか、安定地下水、安定地下水。これ無理、あー無理だな。はい、というわけでね、ここまで見ていただいたんですけど、まあシルバリーが強かったですね。まあサニーゴいるときには出さない方がいいってことがよく分かりました。というわけでね、まあ、次回の動画も楽しみにしていただければと思います。お疲れ様でした。